日本国神奈川県横浜市中区豊浦町。豊浦町は神奈川県横浜市中区の地名。住居表示は未実施で町名は設けられていない。中区の東部、東京湾に面した本木地崎の埋め立て地に位置する。北側は鴨目町、西側は千鳥町、内陸側となる北西側は本木元町に隣接する。町の2、3歩道。 エネオスネギシ製油所の敷地が占め、横浜豊ペットや高田工業の自動車車体工場、国際不動の荷上げ施設などがある。ほぼ全域が工業地帯で、2020年5月31日現在、人口は0人である。町の西端を、国道357号とその上部に、首都高速湾岸線、国道に沿って、貨物専用の神奈川臨海鉄道本木線が通る。 鴨モ町、豊浦町の境付近で国道357号と南本牧不島方面へ接続する道が立体交差で分合流する。昭和30年代までのこの付近の海岸線は国道357号のさらに内陸側で本木海岸、地域の鎮守の八王子神社から八王子海岸とも呼ばれていた。百六十一年に埋め立てが 事業決定。1963年に着工し、1967年11月10日に、豊浦町が新設された。地名は、新出企業の繁栄を願って、豊か、元海面であったことから、裏を取った、随称地名である。ありがとうございます。